はじめまして、こんにちは、カジャトニーと申します。大学で植物の生態や遺伝子に関する研究を続ける傍ら、フリーランスのイラストレーターとして活動しているものです。研究での経験から、自然が背景となるデジタルイラストを得意としていて、ゲームスチルを中心にお仕事をいただいてきました。この講座の目標は、キャライラストの背景で自然を描かないといけない時に、頑張ればなんとかなると自信を持てるようになっていただくことです。この目標を実現するために、この講座では、自然背景の構成方法、自然背景を描く時の基礎技術、自然に関する具体的な知識という3つのポイントからアプローチをする予定です。基本的にこの講座はキャライラストの自然背景にフォーカスし、入門的に考え方、知識を提供しつつ、技術解説もしたり、皆さんと実践を行ったりする構成になっています。こんにちは。このチャプターでは背景を設計する際の基本的な考え方をご説明します。簡単に言うと、イラストの背景はキャラ表現への理解を補助する道具、具体的には場に何があるのかを説明しつつ、見る人自身の経験を思い出させる道具であるというお話です。この点を踏まえられていないと、いくら技術的に綺麗に描いた背景も、どのような魅力を押し出したいのかが伝わらない印象になってしまいます。考え方の枠組みを知るつもりでお聞きください。それでは始めます。イラストにキャラクターが描かれている場合、見る人の関心は当然、キャラクターに強く向かいます。背景はサブの要素です。ただ、サブの要素だからといって、適当に描いてしまうと、むしろクオリティが下がって見えてしまう、未完成に見えてしまうのが背景の面倒なところで、背景を描く以上、一定以上のクオリティにしておく必要があります。この一定以上のクオリティは何によって生まれるのでしょうか？もちろん、描きかけに見えないように最低限整えておくというのも重要な要素ですが、それと同じくらい場に何があるのかを説明していて、見る人自身の過去の経験を思い出させられるというのが役割にあたります。それぞれを詳しく見てみましょう。例えば、見る人に海の情景を伝えたいのであれば、明瞭に海を描くべきで、砂浜でキャンプというシチュエーションを描きたいのであれば、明瞭にキャンプ道具を描くべきで、ぼんやりと描いてしまえば、主題が変わって見えてしまいます。場にあるものを説明できていないというのは、自分の意図していた表現が伝わらない、悪い意味で謎の多い絵につながってしまうということです。そうなってしまったイラストは、見る人にとって何が描かれているのか、わざわざ判断しなくてはならない、疲れる絵になります。一目見ただけでも疲れそうな絵というのは鑑賞の動機を持ってもらえません。シチュエーションをちゃんと説明できているというのは最低限満たされておくべき重要な要素です。それでは、適切な背景のもう一つの特徴、見る人自身の経験を思い出させられるというのは一体どういう意味なのでしょうか？これには一般的な多くのイラストにとって避けられない、ある一瞬を切り取った場面しか描けないという宿命が深く関わってきます。この性質は明らかにストーリーの表現しやすさとトレードオフになっています。なので私たちはイラストを描くとき、ストーリーをわかりやすく表現するための様々な工夫をします。ストーリーをわかりやすく表現するための工夫はどのようなものになるのでしょうか？それこそが見る人自身の経験を思い出させられる構成です。イラストを見たときに背景とキャラ全体が作り出すシチュエーションを通して類似した自分の経験を思い出してもらうことができると、これまでの行動とこれからの行動をイメージしてもらえて、時間的な奥行き、ストーリーを感じてもらうことができるんですね。シチュエーションの形成を通して鑑賞者自身の経験をイラストに投影してもらい、時間的な奥行きを感じてもらう。それが背景が持つ非常に重要かつ固有の役割となります。というわけで、ひとまず背景を最低限のクオリティにするために把握しておくべき考え方を確認しました。ここから自然背景を設計する際の具体的な思考法に向けて掘り進めていきます。自然背景を考える際、私たちは何を描こうとするべきなのでしょうか？鑑賞者に着目してみます。私たちが考えるイラストの鑑賞者なんでしょうか？主にインターネット上、あるいはメディア上の不特定多数の鑑賞者です。この人たちに自然背景のイラストを見てもらうことを考えたとき、ある一つの課題が生じます。現代社会では、そのうちのかなり多くの人が自然環境から離れた街中に住んでいるので、ニッチなシチュエーションを描くと、そもそも何を描いたのか理解されにくくなってしまうんですね。その結果として、かなりテンプレートな自然風景、例えば、春は桜、夏は入道雲、田んぼ、ホタル、秋は紅葉、冬は一面の雪といったような、多くの作品でも何度も見たようなシチュエーションを描いた方が伝わりやすい安全な選択肢になりがちです。
しかし、世の中にある自然背景のイラストを見てみると、テンプレートな光景であっても独自の面白さがあったり、ニッチな光景であっても分かりやすく楽しめたりする作品、とてもたくさんあります。そのような良い絵は、どのようなアプローチで独自性や伝わりやすさを出しているのでしょうか。一点だけ考え方の工夫があると僕は考えています。自然背景の中にある人工物のストーリーとの関係を意識することです。例えば、イラストの中に道を描くときに単に道として処理するのではなく、そこを普段通行する人物や動物、あるいは時間帯ごとの使われ方をなんとなく想像してみる程度のものです。この工夫には大きく2つのメリットがあります。一つは、キャラクターのモーションのクオリティを高める動機が生まれることです。例えば、山の中の下り坂の道路を学生が自転車で通行しているシーンを考えてみましょう。単に自転車を漕いでいるとしてしまうと、平凡であまり見どころのない案になってしまいます。ここで、この道に着目していろいろと考えてみましょう。通行量自体はあまりないので、みんなかなりスピードを上げて通るのではないでしょうか。スピードといえば、時間帯によって結構変わってきそうです。朝の通学の時間帯はみんな急ぐことになりそうです。逆に言えば、下り坂にもかかわらず、必死に自転車を漕いでいるというモーションにすれば、朝としての説得力を演出するような、そういった案にできるのではないか、といった具合の考え方です。ストーリーを感じさせるキャラ表現を人工物をきっかけに思考をつなげて生むことができます。もう一つのメリットは、環境内の事物が時間変化した痕跡を描く動機が生まれることです。例えばこの単なる畑のそばの道を見てください。どこかフラットで取り立てて見るものがない印象ですよね。この道について先ほどと同様に思考を巡らせてみましょう。この道は主に農家さんや地元の他の通行者が通る場所だと思われます。人間も通りますが、重機も通ります。そう考えると、この道、あまりにも生活感がなくてリアルさが欠けています。重機が通った後の形や、特に深く凹んでぬかるんだ場所を描いた方がリアルです。道の一部が欠けていてもいいでしょう。そうなると、畑の中に足跡がある方が自然ですよね。草が踏まれて平らになったり、分かれていたりする方が良いでしょう。特に特徴のなかった光景が、より生活感と説得力のある光景に生まれ変わりました。というわけで、キャラクターイラストにおいて、背景はキャラクターがいる場の説明をしつつ、キャラと一緒になってシチュエーションを鑑賞者に提示することで、鑑賞者自身の経験をもとにイラストに時間の厚みを感じてもらう役割を持ちます。このチャプターでは自然背景を描く際のお悩みを分析し、イラストを制作するワークフローに沿ってどこでどのような悩みが生まれるのかを整理していきます。ひとまず左にイラストを描く一般的なワークフローを書き起こしてみました。個人差はあるかもしれませんが、私はこのような順番で作業しています。まず頭の中でアイデアを練って、ある程度固まったらアイデアスケッチに移ります。遂行が終わったらスケッチをもとに線でラフを描きます。色も含めてイメージが確定したら線画を描きます。線画を描いたらラフから色を転写しつつ清書、そして仕上げ加工を進めて完成です。では、自然背景を描き慣れていない人がこの工程のどこでどのような悩みが発生するでしょうか。私は3ポイントあると考えています。1つ目がアイデアの段階で発生するイラストの構成に関する悩み。2つ目がラフの段階で発生するイラストの技法に関する悩み。3つ目がラフをより詰めていく段階で発生する自然背景に関する知識の悩みです。絵の構成に関する悩みについて見ていきましょう。自然背景でキャラクターイラストを描くとき、このようなキャラが極端に小さかったり、キャラの感情をあまり読み取れなかったりする絵になってしまう人がいます。単に背景を見せたいだけの絵ならば問題はないのですが、キャラクターを表現したいのにこうなってしまった場合、キャラクターイラストとしての魅力が大きく落ちてしまっていると言えるでしょう。自然を描くぞという意気込みは大事ですが、キャラクターイラストを描く際は、しっかりキャラクターの表現を突き詰めることがとても大事になってきます。例えば、このようなキャラが小さすぎる絵をこのようにポージングや感情がわかるような絵にするのが大事だというお話をします。このような絵の構成に関するお話ですが、セクション2でさせていただきます。イラストの技法に関する悩みを見ましょう。自然背景を描くとき、慣れない方でしばしば見かけるのが、うまく描けない、よくわからない、自然のテクスチャを使えばどうにかなるのかな、まとめて言ってしまえば描画方法がわからないというとても共感できる心理の産物です。持論ですが、自然背景を描くときに必要な技術はキャラクターを描くときに必要な技術とほとんど同じであると考えていて、このような絵の技術に関するお話をセクション3でさせていただきます。自然背景の知識に関する悩みを見ましょう。サブカルチャーで見られるイラストの内容をざっと見る限り、
単なるキャラクターよりも慣れていない方が多い分野なのではないでしょうか。そこでセクション4では実用的な範囲で自然界にあるものについて洗いざらい紹介していきます。空の色や雲の形、草木の見た目など時と状況によって変化するものを対象に、そういった変化が生じるメカニズムについて解説も行います。未知のシチュエーションに対しても資料なしで機械的に書き起こすことができるようになるので、楽しく雑学を聞く気持ちで学んでみてください。以上が皆様がそれぞれ感じる課題に対処していく座学セクションのご紹介でした。次のセクション2から本格的に講座を始めていきます。次のセクションでもよろしくお願いします。